食べる？どうするの？帰るぞ。外がだいぶ荒れてきた。準備してくる。手伝う。行くぞ。分かってるよ。でも昨日は少しの間だったけど、それでも元気だった。食べてさえくれればきっと良くなるはずだよ。聞こえた？ああ。まさか。彼女だ。ゴフの木が近い。来るぞ。ファルキー。簡単に諦めるわけないよね。諦めないだ、気を抜く。
を超えた。助かったね。家に帰るぞ。スペキ、スバンナ。矢を撃てなくてごめんなさい。謝る必要などない。許すつもりはないのかな。命を救ったのに。息子を殺されたのだ。許すことなどできぬはず。そうだね。バルドルを殺したせいでフィンブルの冬が来たんだ。あれ以来雪も止まないし、止むことなんてあるのかな。いつかはな。だが最悪の時は訪れる。強くあらねば。やるよ。私が鹿を。ほら食べて。声がしない。いつもなら吠えるのに。アトレウス。フェンリル？ねえ、大丈夫？無理しないで。いい子だ。そうだね。僕も会いたかった。お腹はまだ空いてる。こらフェン、食べなきゃダメだよ。ほら、何？切ろうか。よし、いい子だ。時が迫っている。心の準備をしろ。なんで？まだ生きようとしてるじゃないか。もう長くはない。お前はいい子だね。勇敢で誰よりも強い子だ。でももうお休み。いいね。僕は平気。もう行っていいんだよ。我慢しないで。ソフナ、アップフラ、デス、ソフナ、
へそを。祖父が、祖父、祖父が、嫌だ。こんな夜中に稽古。夜であっても敵は来る。なんで？何のため？毎日毎日稽古ばっかりじゃないか。ずっとこのまま隠れてるつもりなの？隠れているのではない。いついかなる時も戦えるよう備えているのだ。さあ行くぞ。もう時間がない。フィンブルの冬の後にラグナロクが起きて戦になる。ロキは予言に従ってすべきことをしてなきゃいけないのに、森に隠れて終わるなんて嫌だよ。僕とロキが一体何者なのか確かめなきゃ。神々との戦など決して許さん。戦いたいわけじゃない。答えが欲しいんだよ。その結果アスガルツと戦になったとしたら、母上も望んでたかも。我らには知る由もないことだ。あ、一生ね。埋める前にフェンリルと二人きりにしてくれる？なんじゃ、ずいぶんとまた不機嫌そうな顔じゃの。何があったかわしに話してみ。狼が死んだ。ああ、なんとフェンリルが。あの子は平気か？いいや、埋めに行くそうだ。気の毒に。おや、寝るのか。おやすみ。クレイトス、
一緒に来ないの？行きましょう。のんびりしちゃってユミルでも肩に乗せてるの？お前の狩りだ。先に行け。はいはい、おこりんぼさん。死んだばかり苦しまずに行ったのね。ふんだけじゃわからないわよ。何を考えたの？獣を狩るのか。ええ、狼。狼にとって殺しは自然の摂理だ。今回ばかりは違うわ。シシシシシ、ゆっくりよ。怖がらないで。助けたいの。そうでしょ。ダメよ、待って。来て。呉服の外に病気の狼がいたでしょ。迷い込んだのよ。私が言った通りね、対処すべきだった。あの時は問題ではなかった。だが次は狩る。問題が間近に迫るまで待たなくったって行動は起こせるわ。害を最小限に食い止められるならば何かすべきよ。隠れて何もしないなんてできないわ。隠れてなどいない。私にやらせる気？うん、ありがとう。こっちよ。もう時間が残されていない。まだすべきことがあるわ。お前さん、どうした？平気か？アトレウスは狼を埋めに行ったっきり戻らんから起こしたんじゃよ。だいぶ経つじゃろ。近くにいるはずだ。
世界の狭間を使った可能性はないか。いいや、石は動いていない。稽古しとったとでも言うのか、こんな真夜中に。シロとあの子に言った。なんじゃと。なんでまた。悲しんでいたからだ。まったく不器用じゃの。どれどれ、足跡は凍った川へ続いておる。きっとそこに埋めたんじゃろうな。火が消えかかっとる。ここにいたのはだいぶ前じゃろう。ここをくぐっている。お前さん、また随分とうなされとったようじゃが、悪夢か。過去の夢を見る、毎晩のように。ああ、過去の夢、ギリシャか。いや、まるでフェイが何かを伝えようとしている。まさかまた亡霊と話しとるんじゃなかろうな。違う、だがあれはただの記憶ではない。運では分からんわい。足跡が途絶えた。ブラッド、敵の腕増しじゃ。この木を調べてみるかの。この先にあるはずじゃろ。ほんで。予想通りだ。護符が壊れている。侵入されるはずじゃの。何があったんじゃ。あれを見てみ。違いじゃ。争ったのか。アトレウスを探すぞ。はいよ。凶暴な獣とレイダーを見かけて身を隠したんじゃろう。あとをたどれば見つかるはずじゃ。ああ、こりゃ進めんな。ほほう、向こう側に足跡があるぞ。あの木を解けるか。しかし、なんでまたあの子は出て行ったんかの。口論の末、あの子に責められた。
オーディンから隠れていると。ふん、奴の家族を3人殺したんじゃ身を潜めて当然じゃろ。いずれ報復に来る。だからこそその身一つで生き抜く術を学ばせねば。あの予言を気にしとるんか。巨人族が壁にお前さんの死を書いたからといってそれも当たるとは限らんじゃろう。あんな予言など信じてはいない。そうか、そりゃ結構。ふおびただしい量の血じゃな。急がねば。お前は予言の何を信じるのだ、ミーミル。わしゃもともと疑り深い太刀じゃ。いかんとも説明しがたい事象を見ては来たがな。正直、地の巨人の知恵をもってしても、なんとも言えんわい。さて、痕跡はどこじゃ。心配せんでも大丈夫じゃ。お前さんからしかと学んどる。あの子は平気じゃよ。あの子も同じことを言う。松明だ。足跡が洞窟の中へ。ならば行くとするかの。こっそりと忍び込む方法があるはずじゃ。前に狼を襲っていた奴らか。いいや、ここに来て間もないようだ。
気をつけろ。トレウス、いるのか？いなくてよかったかもしれんな。ここから出るぞ。痕跡は外に続いとる。上に行ってまた探さねば。ここに隠れようとしてレイダーを見て脱出したんじゃろう。その後にクマが現れたんじゃよ。にしても凄まじい暴れっぷりじゃ。クマがアトレウスを追っていたのか。もしくはあの子が手追いのクマを助けたくて後を追ったんじゃろう。優しい子じゃ。アトレウス、どこにいる？Oh!
何があったの？覚えていないのか？フェンリルを埋めて、その後は覚えてない。すごく悲しくて、それにむしゃくしゃして怖くなって、それで確か走った。でもクマがいて突進してきたから、突進仕返した。でもあれは夢だよ。感情がお前を変化させたのだ。僕そんな力があるの？感情に飲まれ、その結果変化したのだ。だからこそ稽古を続けねばならん。お前の能力が分からぬ以上、自制をなくして危険は避けられんだろう。自制ならもう教わったよ。答えが知りたいのに父上は教えてくれないじゃないか。お前が知りたい答えは母親にしか分からん。
剣を貸してくれる人がいたら、巨人族とロキについての答えを知ってる人がきっといるはず。アトレウス、僕が何者なのか知るべきだよ。アトレウス、よく聞け。死にかけたのだぞ。制御できるようになるまで無用な危険は避けるべきだ。暴漢もまた危険を生む、そう言ってたよね。少しは父親じゃなく将軍らしく考えてみたら。黙れ。できん。頭を冷やせ。それでクマになったことについては話さんつもりか。うん、話そうよ。後にしろ。まずは呉服の木を直し家に戻るぞ。待った、呉服の木を壊したの？お前がな。僕のせいってこと？お前のせいとは言っていない。でもそう聞こえるけど。合図して。今だ。声を聞く力と変化の力以外に何か新たな魔力は手に入れとらんのか？何にも。フェンリルはどうした？どうしたって？死んだ時呪文を唱えたな。唱えてないよ。だが光が放たれた。待って、それ何のこと？うん、それもまたフィンブルの冬のいたずらじゃろ。にいるか分かった。この血は何？お前の血だ。僕の血？それかお前さんが引きずり回した獲物のものじゃろうな。それで慰めたつもり？意図じゃないよ。意図ではなく結果を重んじろ。
何かできることはない。自然に任せろ。もうじき家に着く。この調子じゃよ。きっと呉服が壊れてる間に入ったんだ。おいでスバンナ、怖がらなくていいよ。お前は強い子だ。よし、いい子だね。偉いぞ。すっかり懐いとるな。あの子なら当然か。スペキ、大丈夫？ただの雷だよ。いい子だね。よしよし。アトレウス、この子たちの寝るぞ。わかった。まったく、ほんに慌ただしい夜じゃったわい。しかし、こうしているとなんだか懐かしいの。三人で未踏の森を探索した頃のことを思い出すわい。ミーミルが一緒に来るのが久しぶりってだけでしょ。ああ、なんだかくたびれてしまったの。どこの森も似たり寄ったりじゃしな。寝なくて平気なくせに疲れたの。疲れにもいろんな種類があるんじゃよ。年を取ればわかる。